運転しながら聞く韓国語単語、家族、人間関係第5回です。これから韓国語の単語を30個、一緒に勉強しましょう。まず日本語で読み上げ、続けて韓国語を2回繰り返します。音に集中して、一緒に練習しましょう。それでは始めます。家族、가족, 가족, お父さん、 아버지, 아버지, お母さん、 어머니, 어머니, 兄、 오빠, 형, 오빠, 형, 姉、 언니, 누나, 언니, 누나, 弟、 남동생, 남동생, 妹、 여동생, 여동생, 祖父、 할아버지, 할아버지, 祖母、 할머니, 할머니, 息子、 아들, 아들, 娘、 딸, 딸, 夫、 남편, 남편, 妻、 아내, 아내, 友達、 친구, 친구, 先生、 선생님, 선생님, 学生、 학생, 학생, 会社員、 회사원, 회사원, 医者、 위사, 위사, 名前、 이름, 이름, 年齢、 나이, 나이, 誕生日、 생일, 생일, 結婚、 결혼, 결혼, 愛する、 사랑해요, 사랑해요, 会いたい、 보고 싶어요, 보고 싶어요, 一緒に、 같이, 같이, みんな、 모두, 모두, 一人、 혼자, 혼자, 二人、 둘이, 둘이, 人、 사람, 사람, 子供。 아이, 아이. 今日は30個の韓国語単語を勉強しました。お疲れ様でした。毎日少しずつ続けると自然と身についてきますよ。また明日も一緒に勉強しましょう。安全運転でお帰りください。